皆様こんばんは。今ご紹介をいただきました伊賀博、私が今衆議院選挙立候補をいたしております伊賀博でございます。大 U8 でお買い物中の皆さん、ヨークベニマルでお買い物中の皆さん、松本清でお買い物中の皆さん、西松屋でお買い物中の皆さん、セリアでお買い物中の皆さん、どうかお耳をお借りしたいと思います。明日の投票日、この4年間の政治、これに対して国民の皆様の審判をいただく日であります。今、私の友人であります柴本さなみさんから皆様にお訴えがありましたように、今この国で本当に必要とされる政治を私はぜひ紡ぎ出したいと思っています。この特に後半2年間コロナ禍の中で今の自民党政権の対応はどうであったのか、私が一言で言い換えるとするならば、一番大切な国民の皆様の健康や命と自らの政権浮揚を天秤にかけてしまった、こう言い切っても全く外れることはないと思っています。どういうことか。自らの政権浮揚のために経済活性化を狙いました。あるいは社会の活性化を狙いました。これが GoTo キャンペーンであり、あるいはオリンピックでありました。ありがとうございます。結果的にその裏でコロナ感染第5波、1日に2万5千人を超える新規の患者さん、さらにはその奥に残念ながら命を落としてしまう、私たちと何一つ変わらない日常生活を送っていた1万8000人を超える国民、命を失ってしまいました。これが最も大切な国民の命と健康と自らの政権浮揚を天秤にかける政府、これが実態です。1万8000人、10羽人からげで1万8000と言葉がある。目の前に1万8000人の方がいることを想像してみていただきたいと思います。那須塩原、三島ホール、例えば中ホール、200人の規模のあのホールの何倍の国民の皆様が命を落としたのか。コロナが感染症である以上、感染さえしなければその人たちにはずっと日常が続いていました。そのお一人お一人のかけがえのない人生、もっと具体的に言えば、例えば今日の夕食、何を楽しみに食べようか、何を楽しみにビールを飲もうか、些細な幸せであったかもしれない。あるいは友達と喧嘩をして深く傷ついて大きな悩みを抱えている人生だったかもしれない。一人一人それぞれが持つ、ありがとうございます、かけがえのない人生、誰にも犯すことのできないかけがえのない人生を、1万8000通りもの人生を失わせてしまったのが今の政治だと思います。なぜ感染が収まった第3波、第4波の間に、例えば PCR 検査、いつでもどこでも誰でも何度でも受けられる体制を整えてこなかったのか。私は全力で取り組みたいと思います。地味に聞こえるかもしれない。でも感染拡大を抑えるのに最も根本的に必要な手段、自らが37度1分の微熱があった時に、この熱がコロナなのか単なる過労なのか、これによって自らのその後の行動、全く違ってまいります。おかしいと思った時に即座に受けられる PCR 検査、
仮にマイナスだったら安心して、かかってないとするなら安心して次の日の会議に出かければいい。あるいは次の日にありがとうございます、予定していた友達との楽しい会食に出かければいい。プラスだったらまだ重篤化する前のまだ微熱のコロナ、十分に医療の現場で看護を受けることによって、医療を受けることによって十分にリカバリーが可能です。こうすることによってまず重篤化する症状を抑えることができる。言い換えれば重症病床の逼迫を抑えることができる。中間療養施設が必要だという議論もありました。これも皆さん想像していただきたいと思います。コロナにかかってだけど医療逼迫の現場でこれ以上受け入れる病床がないから一人で自宅待機してください。病状が急変したら医療現場に連絡してください。なんて医療だ。国民の安全安心はどう考えられているのか、想像していただきたいと思います。自らの命の行く末、この夜にこの後体温が38度39度まで上がるのか、あるいはパルスオキシメーター、血中酸素飽和濃度が今は95あるけど92に下がっていったらどんだけ不安か。でもその時に連絡したってすぐ医療にかかれないから自宅待機になっている。大きな音でごめんなさい。こういう実態を私は何としても改善させていきたい。政治が国民の皆様にしっかりと向き合うことができていないから今日のこういう状況を招いています。私はもう二度誰一人として傷つく命あるいは失う健康、同じ国民の皆様が苦しむ姿は絶対に許せない。今回私は政権を変える必要があると訴えています。人心一新が必要と訴えています。これらの対応策、今まで感染第5波が収まった今、何も対応策を打とうとしていない。これを何とか変えてまいりたいのが私、伊賀博でございます。コロナの健康、命だけではありません。国民の皆様の傷ついた経済、家計、これについても全力で対策を準備しなければいけません。私は立憲民主党、伊賀博、消費税 5% への減税、これを皆様にお約束しています。そしてもう一つ、収入が1000万円以下の市民の方、所得税を1年間実質免除。こうすることによって家計の中で自由に消費に回せるお金を増やしてまいります。さらに全産業全方位360度、コロナによって傷ついた多くの産業、ここに対する支援策、今十分に整っていない。例えばこういうことであります。飲食業の皆様には休業協力金、こういったサービスメニューが準備されました。だけどそこに連なる卸売業、食材をそこのお店に入れる卸売業、あるいはそのお店からお客さんを送るサービス代行運転サービス業、あるいはタクシー業界、こういったところもコロナ禍による大きなダメージ、打撃を受けているにもかかわらず、十分な手立てができていない。ありがとうございます。なぜか、これが国会が開かれていないからであります。6月に国会が閉じられて以降、今までこの解散総選挙の流れが出るこの3日間開かれた国会の間、国会は議論が止まっていました。
それとどういう関係があるのか。もちろん官僚の皆さんも性善説、こういう施策が今国民の皆様を助けるために必要だ、一生懸命知恵を絞ります。でもどうしても先ほどのような足りない領域が出てくる。そこで例えばそれは野党側、あるいは国会側がもっとここに手を入れるべきだ。先ほどの例でいけばタクシー業界にも支援策が必要ではないのか、運転代行業の皆さんにも支援策が必要ではないのか、こういう議論が行われることによって制度、政策がブラッシュアップされていく。こうすることによって全方位、政策としての完成度が高まってまいります。なぜ国会を開こうとしないのか、これも政権浮揚です。いろいろ突っ込まれることによってありがとうございます。与党の皆さんは自らが足りていないことを国民の前で明らかにされることを嫌うから、どこを見て政治をやっているのか、私は本当に腹立たしい思いです。国民の皆様と真正面に向き合う、そんな政治を私はもう一度どうしても作り上げたい。伊賀博士、今回皆様の思いを私伊賀博士にどうか託してやっていただきたく存じます。相手候補は盤石だそうであります。ならばどうか今まで自民党を応援されている方、360度全方位にわたって自民党の今までのやることなすこと全部 OK、 こう言われる方はもちろん自信を持って自民党に投票してください。でも森掛さくら財務省の自殺した職員、説明何も尽くされていない。これを納得できる国民の皆さんいますか。あるいは今回米価が大暴落した自民党農政の下で一生懸命農家の人たちが励んでいた米価、下落をする。今農家の人たち怒っています。今回は自民党の人たちおかしいと思う気持ちをぜひ私伊賀博士に託していただきたいと思います。伊賀博士、もう一度当たり前であるけれども国民の皆様と真正面から向き合う、言い換えればしっかりと国民の皆様に説明を尽くす、そんな政治を全力で作り上げたく思います。どうか明日の投票日、私伊賀博士、立憲民主党の伊賀博士にどうか皆様の今の政治を変えたい、あるいは今の政治が何か変だ、ストンと胸に響いてこない、こんな思いを私に託していただきたいと思います。伊賀博士、マイクを通してのお訴えももうあとわずかとなりました。どうか黒磯の皆様の温かいご支援を伊賀博士に賜りますよう心からお願いを申し上げ、合わせ街頭お騒がせをいたしましたことをお詫びを申し上げながら、私伊賀博士のお訴え終了させていただきます。どうぞよろしくお願い申し上げます。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ご清聴いただき誠にありがとうございました。今訴えさせていただきました最後の最後のお願いでございました伊賀博士でございます。12日間の選挙戦、力強く戦ってまいりました。相手の背中は見えてきた。でもまだ一歩足りないんです。どうか皆様のお一人お一人の一票で伊賀博士、私たちの代表として国会に送ってくださいますように心よりお願いいたします。本日は心一つに活動します伊賀淳大田原市議会議員伊賀博候補の妻でございます。伊賀淳大田原市議もこの場所で訴えさせていただければと思います。しばしご清聴ください。
大田原市議会議員の伊賀淳でございます。市議会という立場ではございます。本日は夫伊賀博、夫の伊賀博の最後の最後のお願いでお伺いをさせていただいております。皆様のお手元の大切な一票一票を伊賀博、私の夫伊賀博に託してくださいますように、お預かりさせてくださいますように、そして議員をお預かりさせていただきますように、心からのお願いでございます。きっと議員にお預かりさせていただきましたら、この地、栃木3区のこの地、必ず風通しのいい、そんな地域に変わっていきます。皆様、大切な一票一票、必ず無駄にせず、一生懸命お仕事をさせていただきますので、何卒私の夫の伊賀博に託してくださいますように、心からのお願いを申し上げます。どうぞよろしくお願いいたします。伊賀博でございます。よろしくお願いします。